2月8日の未来を整えるカード。本、犬、レディ、アドバイスカードに狐。本は学び、読む秘密。犬は仲良し、信頼、お友達。レディはそのまま女性。狐はビジネス、慎重に。レディと犬で信頼できる女性から学ぶ。ビジネスを学ぶ。私にとったら女性のビジネスコンサルです。一人でがむしゃらに頑張っている人がいたら、今日はコンサルについて考えてみてはいかがですか？でも、それは慎重に選んでください。